ゆゆこ様、お茶をお持ちいたしました。あら、ありがとう、ヨウム。おいしいわね。ありがとうございます。でも、せっかくの満月、これで桜があったら最高なのに。ねえ、ヨウム？はっ。あともう少しだったのにね。申し訳ございません。あら、あなたを責めているわけではないのよ。ですが、あの時私が高魔漢の者ども。分かっているわ。私もヨウムがそこまでやってくれると思っていなかったんだもの。それよりヨウム、何かいいお茶受けはないかしらね。はい、ちょっと待ってくださいね。え？確かこの辺に甘いものが。よー、死人ども生きてるかい？小野塚小町今日も元気に死んでるわ。いやー、せっかくのいい月だ。ここらで一番眺めのいい西行寺んとこで一杯と行こうかなって。あら、嬉しいお言葉ね。もちろんただでってわけじゃないよ。ほれ、酒のあて。これは何です？え、うわっ、何これ。バフ。おめえが高いね。これはエゾバフンウニって言ってな、ウニの中でも最高級な一品よ。なかなかのリアクションよ、ヨウム。グロテスク。なに言ってんの。一口食ってみ、とろけるぞ。そんなもの口にできるか。あら、美味しい。ゆゆこ様、本当、口の中でとろけるよね。ほのかな甘みもあって美味しゅうございますわ。お、ジョーちゃんいけるね。どんどん食べてよ。そんな、ゆゆこ様、素敵なお茶受けありがとう。でも、何か一つ足りないものが。足りないものですか？ええ、そうね。やはり、お茶受けといえば。呼んだかしら？八雲ゆかり。あら、いらっしゃい。素敵な月ね。私もいいかしら。ええ、もちろん。ゆゆこ様、手土産もあるわよ。ほら、この宝石みたいな姿をご覧になって。これはまた何かしら。わかりやすいリアクションよ、ヨウム。あら、失礼ね。これはいくら、しかも最高級の一品よ。ブツブツが、一粒一粒がこっちを見てる。食べてごらんなさい。とっても濃厚よ。騙されるか。あら、本当、ゆゆこ様。粒を噛んだら、芳醇な香りと濃厚な味わいが口の中に広がって、おいしそう。そんな、ごちそうさま。素敵な宝石をいただきましたわ。
それに比べてヨウムは、私だって。あら、私だって何かしら。私だってそんな珍味の一つや二つ。そうね、珍味は世の中にたくさんあるわ。フォアグラやトリュフ、キャビアなんて取ってこられるかしら。あら、それも美味しくて。もちろんよ。ねえヨウム、何もできないヨウムは置いておいて、もっと美味しい珍味でも食べに出かけませんこと。いいね、賛成。素敵ね。ます。え、できます。私にもできます。できますって何が？ヨウム？はい、大体何でも切ることができます。切れてどうするんだ？マグロの解体でもするのか？あら、それは見物ね。ねえユユコ。ヨウム、行っちゃった。ちょっとからかいすぎたか。見たいね。見たいねってほとんどお前がやったことじゃない。だってからかうと面白いんですもの。ユユコ様。あ、戻ってきた。どうしたのヨウム？私も持ってまいりました。何を？お茶受けです。お茶受けって、その瓶詰めになってるやつは？二人が持ってきたものは珍味でも希少価値のあるものばかり。なかなか手に入らない。といえばこれです。あら、これは。え、辛そうで辛くない、少し辛いあれです。うん、うん、あれ、ヨウム、どうしてこれを？ですから巷ではなかなか手に入らない希少なものでして。必勝っていうか、まあ単に流行っててちょっと品薄ってところでしょ。ええ、どうせマリサに捕まされたんじゃない？ヨウム？はい。うん、少しお腹が減ったわ。ご飯を炊いてちょうだい。え、聞こえなかったのかしら。これをおかずにするって言ってるの。はい、ただいま。あら、また行っちゃった。慌ただしいわね。しかし、西行寺の嬢ちゃんもそんなもの食べたいんだ。それは、ねえ。え？死神にはわからないわよ。わかんないね。辛そうで辛くないか、まるで半人半霊のヨウムみたいね。